どうも、なめこです。長いようで短かったクルーズ旅行も大詰め。帰国に向けて、移動を開始するぜ。それでは、ゆっくりしていってね。ただいまウプ主は、フォートローダーデイル上空を飛行中です。先ほど空港を離陸し、大西洋に出たところで大きく旋回。ヒューストンに向けて高度を上げていきます。眼下には延々と続くビーチが見えますね。巡航高度に達しました。分厚い雲が覆ってるぜ。ほどなくして機内サービス開始。ドリンクとお菓子が配られます。飲み物はオレンジジュース。お菓子はワッフルって書いてあるけど、クソ硬い薄いクッキーに、歯の詰め物が取れそうなくらいネチャネチャする。キャラメルが挟んであったぜ。行きはおつまみのようなスナック菓子でしたし、時間帯によって異なるのでしょうか？そうそう、このクルーズ旅行に備えて、iPhone や iPad にたくさんのニュース番組や、市場動向に関する電子書類を、容量ギリギリまで入れてきました。さすがに暇な時もあるだろうと準備していたわけですが、予想に反し、クルーズ中は見る余裕がありませんでした。往路の機内でも観光本見たり、スケジュールの再確認とかでわたわたして、それどころではなかったぜ。で、ほぼすべての予定をこなし、やることがなくなったウプ主は、ニュース番組と市場動向の電子書籍を見まくります。だいぶはかどったぜ。これで市場動向もバッチリだぜ。飛行機だとシートがごついので、周りの目が気にならなくていいです。電車の中だと見られてる感があって、集中して読めないぜ。夜なんて背後の窓ガラスに反射して、周りから丸見え、なんてこともありますしね。まあ、市場動向の電子書籍を見るウプ主からすれば、どうでもいいことですが。さて、どうでもいいことを喋っているうちに、メキシコ湾を抜け、ヒューストンに近づいてきました。
間もなく着陸です。うつ主を乗せたユナイテッド航空1942便は、帝国より30分早い8時30分に、ヒューストン空港、元へ、ジョージ・ブッシュ・インターコンチネンタル空港に着陸しました。乗り換え時間が2時間しかなかったから、30分装着は助かるぜ。シャワーも落ち着いて浴びれるぜ。さて、飛行機を降り、成田行きの搭乗ゲートに向かいましょう。乗り換え時間が2時間30分になったんだよな。なら余裕だな。ですね。往路は入国審査、スーツケースの回収、そしてもう一度荷物を預け直し、さらに保安検査と慌ただしかったですが、袋ではそのようなことはせず、国際線のターミナルに移動するだけ。荷物の回収や保安検査も必要ありません。そうなの？往路はアメリカ入国時の空港で税関を受けるので、荷物の回収、預け直しが必要でしたが、袋は日本まで税関はないので、ここでの回収は必要ないのです。またそれに伴い保安検査も必要ないです。出国審査もアメリカではありませんので、飛行機を降りた先は制限エリア、そこから国際線ターミナルに移動するだけなのです。入ってくる人間に対してはめっちゃ酔うたましいけど、出ていく人間に対しては、ほんとあっさりしてるぜ。楽でいいです。ということで到着した C ターミナルから、全日空が発着する D ターミナルに移動しています。お隣だから移動は簡単だぜ。そして搭乗ゲートの D5 に到着。この優先搭乗の垂れ幕、懐かしく感じるぜ。さて、搭乗開始まで1時間30分あるので、ラウンジに行ってくつろぐとしましょう。ラウンジリター。と言っても、ユナイテッドクラブなので食事はしょぼいです。おっく。ユナイテッドクラブに突入。ラウンジ内はとっても広々。受付を含め、3フロアで構成されています。このフロアは人でいっぱいでじっくり見れませんね。ってことで、一番上のフロアへ。広さや豪華さはいい感じなのですが、とにかくフード類がしょぼいです。パンやシリアル、サラダだけで、温かい料理、調理された料理、何より肉が全くありません。まあ事前にわかっていたから、
機内食をがっつり食べることにするぜ。今回はここまで。ご視聴、ありがとうございました。